山本雅也さんことマーサさんに登場していただきますけれども、その彼女はですね25年間のパソコントレーナーをされている経験があります。その時のね、専門学校で教えた教員の時にはですね試験の合格率 100% 就職率 100% の実績を常にキープしていったというねもうねハードすぎるちょっとプレッシャーあったと思うんですね。まあ、それをですね体験されてその後独立されてるんですけども心理学 NLP などを学ぶ機会に触れて脳科学とか心理学とか行動学をですね融合させたプレゼンテーションをオリジナルで作り上げたということで本当にね IT 系のですね資格はねなんと53個お持ちというね、本当に素晴らしいスキルをお持ちでございます。トレーニング人数は約5万人に近いということで、まあ僕もあのメイクをのあのしたりですねメイクのいろんなことを教えた人数は、まあ、あの本当に多いんですけどもこの5万人ってすごいですよね。もうびっくりします。はい、ということでもう早速ですけどもマーサさんに登場していただきます。皆さんぜひね、拍手でお迎えください。それではマーサさんよろしくお願いします。はい、皆さんこんばんは。素敵にご紹介ありがとうございます。マーサこと見せるプレゼンテーションコンサルタントの山本雅恵と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はい、お願いします。もう早速見せるプレゼンテーションコンサルタントこれキーワードでございます。はい、今日は皆さんこれ間違わないよね。見せるですよ。利用する見せるねプレゼンコンサルタント、マサさん僕はある程度、はい、本当に簡単にざっくりと自己紹介でしたけどもぜひご自身から、はいはい、お願いします。自己紹介の方。自己紹介ですか。はいはい、今ほとんど、はい、言っていただいた感じなんですけれども、はい、見せるプレゼンテーションコンサルタントというのをさせていただいております。主に、そうですね、プレゼンテーションやパワーポイントを中心としたスライド作成の、まあご指導といいますか、操作などを、お伝えしたりだとか、あるいは、スライドを、代理で作成したりとかですね、などなどですね、あともう、ご相談もろもろということでいろいろいただいております。はい、ありがとうございます。なちこさんこんばんは。はい、こんばんはでございます。マサさん、はい、マサルさんこんばんは。ありがとうございます。はい、エリリン、はい、デさん、マサさんこんばんはで見てますってことでね。はい、ぜひぜひ今日はねもうすごいお得な情報あります。キーワード何度も言いますけど見せるプレゼンテーションこれ言うとかんかったら ね、はい、はい、本当に素敵なプレゼントもらえますから、ね、ぜひ覚えててください。はい、はい、いうことで、まあ、本当にね今回ちょっと流れをねいろいろ思考を変えようと思って、今まででしたらその人生の流れとかいろんなことを聞いてたんですけど、マスターさんにとってその見せる、はい、見せるっていうかそのプレゼンを人にものを伝えるっていうのはすごくこうこだわってるし、なんかこう、はい、そんなすごい実力を持ってて、一旦、まあ、ちょっとこう疲れたという部分も少しあったというね、そこら辺からちょっとどうでしょう、教えてもらっていいですかね。はい、疲れたっていうのは私が、25年間に、はい、疲れとギャップを感じるっていうこのきっかけになった、ね、もうこういうところをみんな聞きたいんですよ。みんなね成功してるだけだったらあかんからね、なぜそうなってしまったんやろうとかね、はい、いやその25年間そうですね、まあ25年間ずっとトレーナーをやってきてたんですけれども、まあ後半の方の17年間っていうのが専門学校の方でずっと仕事をさせていただいて、本当に先ほども言っていただいたんですが、100% の就職率と合格率っていうのは本当に普通にしてても達成できることではなくって、常にもう意識してずっと動いてますし、普通のことやってても絶対無理なので、その人その人に応じた対策を立てたりとか、まあもちろん時間的なものもすごく夜遅くまでやったりとかして、その学生の指導が終わった後にいろいろ自分の授業準備だったりとかいろいろなことをするので、夜中のもう12時とか1時ぐらいまで毎日学校で仕事をしていたりとかしてて、すごく疲れてたのは確かに、それだけの結果が出るところではやっぱりそれだけのことはしてきました。はい。で、その中でまた違った疲れっていうのがありまして、プレゼンテーションっていうか、研修というか、会議というか、報告会とか発表会とか、そんな機会に参加する機会というのがすごく立場上多くって、
で、そういった時に、そのプレゼンテーションを見るときに、見えないっていうのがまず一つ大きなストレスだったんですよね。で、話が専門的すぎるのもあったりとかもするんですけど、まあその分かることも分かるんですけど、これ関係ない業界の人が聞いたら絶対分かんないだろうなとかっていう専門用語だとか、その専門用語のオンパレードでずっとちっちゃい絵とか文字とかがもうスライドにぎっしり入ってて、で、言っていることもスライドの中身じゃなくて全然違うちぐはぐなことを話をされててっていうようなプレゼンテーションをずっと聞いてきてたので、そこで大きなプレゼンテーションに対してストレスを感じて、もう少し相手目線になって分かりやすく、ストレス、お互いにとってストレスのないようなプレゼンテーションになるといいなと思って、プレゼンテーションの、お仕事を選ばせていただいて、現在に至ります。はい、ちょっとで長すくよなりまね。したいやが。いやいやいや、ですよね。いや、今の僕はちょっとこのプレゼンを教える方とかパソコンを教える方っていっぱいいらっしゃると思うんですけど、マーサさん、とにかくその人柄ももちろんすごくこういいし、まあ、人柄もいいし、上目線であれやけど、まあ、知り合いやから言うんだけど、なんかこう心地いいし、ほんでありがとうございこまんす。だけの経歴があるのに、普通こと上目線で偉そうにしてもいいんやのにねと思ったりするんだけど、すっごく腰が低くてね、謙虚に、丁寧に教えていただいたんでね、僕もね、やっぱりこういう講演とかいろんなことをやる機会があって、自分のパワーポイントのこの作成見直したんですよ。もう今までやってきたことが、聞いていただいてる方も多分、あ、なるほど、僕もそうやって思う人いてると思うんですけど、なんか喋れる人って喋ったらす喋りでごまかせるわみたいなね、文字にバーッと羅列して書いといて、ちょっと読んでみたいな感じでいけるような、そんなイメージでずっとしてたんですよね。それをマーサさんに徹底指導していただいて。いえ、情報は目と耳で90%以上入ってくるので、そこをうまく利用しないと損だなというふうにね、思いまして。今のちょっとキーキーキーあのキーあのキ大事なキーポイントありましたね。情報は目からも入るけども、音とこのなんていうリンクした時に一番深く掘り下がるんですよね。そうなんですよね。見ていることと聞いていることが同じじゃないと人は理解できないという仕組みなっになっててるんでますすよね。ね。もういうことでね、せっかくね、今日は僕コメントの告知の欄にも書いたんですけど、今日皆さんね、これからね、もう先にやりましょうよ。じゃあどんなふうに例えばすればいいのかっていうことを、これはね、本当に今日は無料で見させてもらえるんでありがたいんそうですですけね、ど、無料です僕ね。パワーポイントでこういうことができるんかというのをちょっとね 目から鱗で本当にわからなかったんで、多分こんなできるっていう人はもう別にいいんやけど、ほとんどの方はできないと思いますし、やっぱりなぜこうしてるかっていうところがすごくやっぱ腑に落ちっとね、理解力が深まると思いますんで、ぜひね、ちょっと、まず最初にそれをして、ちょっと待ってくださいよ。小田なちこさん、なっちゃん、資料欲しいということと、見ていることと聞いていることが一緒、なるほどということでね。浜友さんも見てくれてます。浜友さん、ありがこんとうごばんざいます。は。こんばん浜友は。さんは来週の、再来週のゲストの方です。11月の27日ね。じゃあ、です。次の週ですね。そう、来週はね、ちょっと僕は出張なのでお休みいただいて、再来週が、浜友さんの、またぜひ皆さんつながっててくださいね。浜友さんもすごい、なんか僕と同じ人生のリンクをする箇所がたくさんありましたんでね、またお願いします。さあ、それではもう早速ですけどね、ちょっとちらっといいですかね、これ。よろ見してくくおだ願さい。もうまずなんかこう、アマゾンのなんか映画でもこれから見ようかなという感じになってます。ちょっとこれをシェア取りますね。ちょっと待ってくださいシね。ェアしてくこだの周さりい。おを願いこう、します。まあ、こんな感じで、今、いけてますか？じゃあ、早速始めさせていただいてよろしいでしょうか。ではですね、いけてるスライドのチェックポイントということで、パワーポイントなどの画面を作るときの、スライドを作るときのポイントを8つお届けしていきたいと思います。
はい。で、この8つのポイントは、スライドを作成するときもそうなんですけれども、普通に資料を作るときとか、あと普通にノートとかを取るときの、取り方とか、そういったときにも、役に立つ内容ですので、参考にされてください。はい。では、早速なんですけれども、はい。この、今から行うですね、ミニ講座なんですが、ポイントを8つお伝えしますので、8つの、パネルがございます。ただ、今回ですね、8つのポイントすべてお伝えするのには、ちょっと時間的な余裕がなくなってきますので、お時間が許す限り、ヒデさんがタイムキーパーになるんですけれども、お時間が許す限り、ポイントをご紹介していって、なんとなく今裏の方に文字が隠れていると思うんですが、この文字ですね、先ほどヒデさんが何度もおっしゃってありましたが、この文字をコメント欄に、入力していただいた方には漏れなく、この、スライドをとほぼほぼ同じ、仕組みになっているスライドをプレゼントさせていただきます。そのスライドの仕組みっていうのはこれからどういうふうになっているのかっていうのを合わせてご覧いただければと思います。では、早速なんですが、最初の1問目はヒデさん指定していただいてよろしいでしょうか。はい。はい、今日ね、ラッキーポイントがあってね、ラッキーの数字が6なんですよ。あ、そうなんですね。はい、もうめっちゃ6が良かった。はい、6番お願いします。わかりました。ではポイント6を、はい、はい、押しました。はい、するとポイント6ということですね。はい、パワーポイントで、はい、画面切り替え効果ってあります。そしてあとほにゃらら効果っていうのがあります。これをなんとか用しないということで、この四角の、紙みたいなところに隠れている文字を、はい、考えていく形になるんですけれども、何かピンと来られた方とか。うんうん、はい、うん、いらっしゃいましたらコメント欄に入力していただいて、はい、秀さんの方から、はい、そうですね、お願いしたいんですが、はいはい、これね、多分ね、この今配信してから多分15秒ぐらいが遅れてこう流れると思うので、コメント書く時間もちょっとね、皆さんね、少し時間取りますんで、うん、まずここに、答えを書ける人っていうのがすごくね、すごい、はい、うん、なんていうかな、スキル持ってる人やと思います。なんか、わけわからんもん、僕。動く効果なんですよね。パワーポイントならでは、この効果はパワーポイントならではの効果だよねっていうのが上のヒントで、ね、下のヒントが、多く使うことなのか、少なく使うことなのかっていう二択ですね。なるほど。はい、皆さんわかりましたか？コメントどうですか？入ってくる方。これ一番最初にコメント書いていただいた方、すごくあれですよ。目立ちますよ、はい、目立ちます。で、これ絶対合ってるはずやと思って書いた人がコメント書いてくれたけど、間違ってたらシャレにならんね。いいね、大丈夫です、はい、多少違う表現でも意味が同じだったら全然大丈夫ですので、あ、はい、来ましたよ、来ました、はい、はい、ホップアップ対応しない、ホップアップポップアップ、ポップアップ、を対応しない。対応しないは正解です。はい。はい、エリリン、アニメーション対応しない。マサルさん、ページめくり対応しない。いい感じで。ページめくりはどちらかというと画面切り替え効果の方が意味近いかなとは思うんですが、はいはい、ほぼほぼ皆さん合ってますね。合ってますか、はい、ほぼほぼ皆さん。アニメーション効果ですね。はい、アニメーション効果ね。画面切り替え効果はスライドを動かすときに使う効果で、スライドの中のいろんな文字とか絵とかそういったものを動かす効果がアニメーション効果というふうに言っています。はい。で、これはあんまりいろんなところで使いすぎるとちょっとうざくなったりとか、時間を無駄に使用してしまったりとかして、間がちょっと悪くなったりとかすると、やっぱり飽きられてしまったりとかすることがあるので、その辺は順番を使いたい時とか、あとここぞっていうような時とかに使っていただくのがいいというふうな効果として言われています、うんうん、はい、少しヒントがありますので、ヒントをポチッと押して見に行きます。はい、おすすめの画面切り替え効果、スライドを切り替える時の効果なんですが、フェードという効果があります。そしてもう一つおすすめなのが出現っていうのがあって、フェードはふわっと画面が切り替わるんですけれども、出現っていうのは少しもう少しオーバーに切り替わっていくタイプのものです。はい。そしてさらにヒントですね。アニメーション効果のおすすめなんですけれども、開始のアニメーションでフェード、これもアニメーションもフェードです。ふわっと、
効果が効くタイプ。そして、上下左右の方向の指定ができるワイプっていうタイプのものがおすすめなので、はい。今度ですね、いろんなアニメーション効果、画面切り替え効果ってあるんですけれども、大抵の場合、一通り回って大体ここに落ち着くような感じになりますので、はい。ぜひこの、キーワードって言いますかね、覚えておいていただくと操作が早く済むと思います。はい。では、はい、メニューに戻ります。はい。では、こうやって戻るね。はい。こうやって戻った時に消えるんだ、これまたね。はい、本当にね。消えるんで。はい。そして裏に何かキーワードが出てくるんですね。はい、あるわけですね。出てきました、はい。トラジション効果を多用しないって。トラジション効果、多分言い方が違うのかなっていう。はい、表現の違いですね。はい、違いですね。はい。じゃあ、OK ですね、はい。はい。はい。ありがとうございます。さあ、それでは、次誰か何番でもいいですよ。もうなんか、待ってたら遅いから僕行こうか。はい。じゃあ、ヒゲさんと言って。はい。じゃあ、隣の7番行ったら、なんか、キーワードが見えそうや。じゃあ、7番行きますか。7番、はい。はい。では、7番行きます。ポチ。はい、こちらのポイント7では、なんとかの中での現在のなんとかが分かるようにするということです。はい、なんとかの中での、はい、これもコメントね、はい、ぜひお願いし、正確書いてくださいね。ちょっとでもね、はい、はい、ああ、由美ちゃん、ひろさん、マーサさん、こんばんはということで、あ、こんばんは、ありがとうございます。なんとかの中での現在のなんとかっていうことですから、まあそうですね。まあ、多くある状態のことを一番目は言っているんでしょうね。で、現在のっていうことは、現在の何かがっていうことなんですよね。あ、これが、ある種、ポイントですね。僕も昨日旅で、はい、仙台行って、山形近く、はい、由美ちゃんの近く行ってきましたけど、なんとかの中で、現在のなんとかを分かるようにするって、これ、旅の中でもすごい大事だね。はい、そうですね。地図の中でもありますね、現在の。ありますね。分かるようになっていかないと、どっちに進んでいいか分からないですよね。そうそうそう。ここまでヒント言ってるんだから、分からんかったらあかんよね、これ。そんなあかんよね、とか。いや面白いな、まあ、いつものライブ配信とちょっと違ってこれなんか面白いな。あ、うん、なんかでこれを要は今こういうふうにちょっと簡単にいろいろやってるけども、はい、こういうちょっとこう少しこう Q&A をしながらこうプレゼンすると楽しいですよね。なんかこうそうですね、考えていただくし、うん、いろんな発想が聞けるので私すごくそれが嬉しいですね、うんうん、あ、こういう発想があるんだということで新たな気づきがあるの で、ね、はいはい、またそれを次の講座に活かせるので、なるほどなるほど、すごくありがたいです。だから合ってても間違ってても本当に嬉しいですね。そうですね、はい、はい、どうでしょうか、はい、じゃあめくりましょうか。全体の中で状態、全体の中で、素晴らしい正解です、はい、浜友さん、全体の中での現在の位置が分かるようにする、あ、素晴らしい、バッチリバッチリじゃないですか、みんな。どうこれ。言葉間違ってない。すごいな。全体の中での現在の位置が分かるようにする。なんでプレゼンテーションで全体の中での現在の位置って思われるかもしれないんですけれども、はい。これですね、ちょっとヒント出しましょう。スライド番号っていう機能があるんですね。スライドに1枚目、2枚目っていうふうにつけるのが。で、このスライドも実はここに14っていうことで14枚目ってついてるんですけれども、この番号をつけることによって、全体が何枚あって、今何枚のところまで進んできているよ。あと何枚残ってるから、次回配分はどうかなとか、あと、途中で時間がなくなって飛ばそうと思った時に、トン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 って飛ばすのは、なんかこの人急いでるな、みたいな感じで、ちょっと見てる人からすると、なんかこの人焦ってるし、なんか私たち、省かれるんよねみたいな感じで思うと、やっぱりちょっと不快な感じがするじゃないですか。でも、スライドって飛ばせるんですよね。例えば、ちょっと今はしませんけど、10枚目に飛びたいと思った時に、10エンターってすると、10枚目のスライドにジャンプすることができるので、こっちが焦ってることを見せることなく、スマートにプレゼンテーションをしたりすることができるので、はい。そういった意味でも、スライド番号っていうのはつけておくと非常に便利です。あと、
番号を入れてエンターを押したら飛ぶっていうことを知らない人が結構いますので、実際知らなかったです。あのチャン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 スイッチでチャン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 ってやってるたちでした、はい、あ、そうなんです。なんかその、はい、あ、飛ばされた損した気になるっていうふうになんとなくちょっと思ったりとか、まあ人にもよるんでしょうけれども、うん、あ、この人今焦ってるなとか、うんうん、準備がちょっとできてない、リハーサルちゃんとできてないのかなって逆に思われたりとかもすることがあるので、まあ、そういった意味で自分のブランドっていうのをしっかり見せるためにもその辺ですね、覚えてやった方が便利です、はい、ほら、ゆみちゃんもそうなんだ、飛ばせるんですねって。結構飛ばせるんですよ。結構でも結構あの有名な講師の人もチュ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 ってこうやあの飛ばしていくとき言ってますよね。もうちょっとあの時間の配分で、はい、うんうん、ちょっと時間がないのでこの辺飛ばしますね、チャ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 、ありますあります、なんか損した気になるみたいな、そんな気分になったりとか。ほらほら、エリリンも知らんって、あのゆみちゃん勉強になります、エリリンも。僕はあの今度の名古屋の講座でもそれやりそうになってましたよ。なのでその飛ばす先のスライド番号を覚えておいて、うん、なんとかエンターってすると、なるほどね、あ、何もなかったかのように、はい、すみません、あるあるってね、はあ、結構ね、はい、いや、ちょっとしたことだけどこう知っとくと知らんので全然余裕ありますね。そうなんですよね、はい、もうせっかくだから次、はい、行きましょう。もう今日はこんなんいくつも教えてもらえるんやったら、はい、じゃあ戻ってきました、はい、何となく見えてきましたね。じゃあ次、1番、はい、はい、ポイント1、はい、人画面で伝える内容は何とかの何とかに絞る、はい、いかがでしょうか。人画面で伝える内容です。何とかの何とかに絞る、1画面で伝える内容は、これよく僕ちょっと、はい、せっかちやからな、これやこれは分かんねえけど、ここで答えられやんけど、これほんまにでも やりがちですよね。僕もそうやったけど、はい、そうですね、1個見せましょうか、はい、お尻です。お尻ね、はい、一画面で伝える内容は何とかの要点に絞る、はい、どうでしょう、ここはですね、数を言っていますね、はい、あ、じゃあもう分かりましたね、はい、はい、コメント書く前に行きましょう。だんだん早くコメント来るもん、いいですか、はい、ではこれです、一つの要点に絞るです、はい、あの一画面にですね、一つのスライドに一つの要点です、はい、覚え方としてはワンスライドワンメッセージというふうに覚えておいていただければ、はい、あのごちゃごちゃしたスライドにはならなくて相手に聞きやすいスライドになります。マーサさん、はい、答え言おうと後にコメントが入ってきたんですけど、こう、コラージュって何ですか。コラージュってあのいろいろ合成したりすることじゃない。一画面で伝える内容はコラージュ、コラージュで伝える内容は一つの要点、どっちやろう、はい、ちょっとややこしいな、はい、一つの要点に絞るっていうのは当たりですね、当たりですね、はい、一つは当たりですね、はい、はい、ということです、はい、じゃあメニューに戻ります、はい、ということで見えてきたんだ、はい、だんだん見えてきましたね、はい、これ面白いな、ということは、8番このスライドのセットを差し上げます。セットをね、これ、はい、自分でまた自分のその業界に合わせて、ね、自分の内容に合わせて文字を書き換えたりとか、ね、あと、うん、あの色とか変えたりとか、その自分の内容に合わせて使ってください。多分いろんなセミナーとかされる方はセミナーの時の、まあ、ゲームとか、うん、あのまあ、そういったコミュニケーションを取ったりとかするのにもなるし、アイスブレイクとか、そういったのにも使えるかなと、うん、思います。ゲームあのイベントとかセミナーとかで、はい、ほうほうほう、あ、8番な3番って なっちゃん、小沢なちこさん3番って言っていただいて、3番、はい、了解しました、では3番に行きます、はい、3番は要点を絞り何とかや何とかでまとめる、要点を絞 り,、はい、絞り何とかや何とかでまとめる、はい、これは文字をですねどういうふうに処理していくかっていうお話ですね、はい、文字がたくさんわーってあった時にそれ全部読むのか読ませるのか見せるのかってするんですか、うん、もしくはそれをこういう風にして工夫されますかっていう話ですね。じゃあ片方見せましょう、はい、なんとかや短い文章でまとめる、
はい、要するに情報を削っていく、言葉を削って分かりやすくしていくっていう方法ですね。一つは短い文章にしていく。そしてもう一つは何でしょうか。何でしょう。何でしょうか。分かっちゃいるけどぎゅうぎゅう詰めの資料をいっぱい目の当たりにしてきました。はい。秀美さん、秀美さんもプレゼンの仕事をずっとされてる、あのすごい。あれです、あのこの間のゲストのね、はいはい、あ、そうなんですね、すいません、はい、なんか、はい、いや、ぜひぜひ一緒にまたつながってくださいね。すいません。あのね、はい、そうそう、富士通ね、富士通のそういう、はい、はい、あの、はい、10回目の、ネムさん何回目だったかな、ちょっと待ってね。はい、あの富士通系列の教科書はよく使用させていただいておりました。ね、そうそうそう、FOM 出版さんの。はい、あ、やっぱりもうつながってるでしょう。だからね、お世話になっております。ありがとうございます。前々回は10月2日の時にね、はい、していただき、ね、ありがとうございます。はい、あの秀美さんまた絡んでくださいね、はい、後で、はい、ありがとうございます。小田さん、項目やっていうことですね。はい、はい、そうですね。でエリリンは箇条書きや短い文章、ユミちゃんは画像ビジュアルや短い文章ということできました。はい、はい、どうでしょう。素晴らしい箇条書きです。ありましたね。箇条書き、なるほど。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。まあこういうことですね。はい、こういうふうに文字がたくさんある状態っていうのを情報を絞って伝えやすくしていく。短い文章の方が相手の頭にスッと入っていきますので、短い文章あるいは箇条書きにしていくっていうようなこんなイメージで作っていきましょうというような流れで、はい、ございます。わかりやすいね、これ。はい、いや、これだけのちょっとこう短いプレゼンをするだけでもこんなできるんやな。僕やったらこれ1日以上かかるこんなんできへんわ。はい、ありがとうございます。はい、ということです。ではメニューに戻りましょう。はい、そろそろキーは、あ、見えてくるね、これ、はい、見えてきましたね。はい、あ、これもうほとんど分かってるんじゃん、これ、はい、5番で分かるんじゃん。そうですね、タイム的にどうでしょうか、ね、いきますよ、いきますよ、5番いきましょう。ちょっと間違えた。はい、5番ですか。はい、はい、5番いきます。はい、5番です。はい、何とかのサイズは実施環境に応じ調整する。実際にこれは会場で確認してみるのがベストということになってくるんですが、この何とかのサイズっていうのは何のサイズでしょうか。はい、もうこれはね、さっきからいろいろ言葉を、キーワードをお伝えしておりますので、これは本当にあの分かりそうで本当に奥深いですよね。ちょっとしたことが相手に対する思いやりであったり、本当に相手視線でものを考えてなかったらもうめんどくさいって思うだけであったらできませんもんね。はい、なんとかのサイズなんです。文字、なんとかのサイズ、文字、はい、正解です。文字、あ、文字、文字、文字です、はい、ゆみちゃんも文字、はい、文字です、はい、文字です。文字のサイズ、はい、あ、正解です。みんなすごいな。はい、はい、すごいです。で、この電球のボタンを押すと、はい、プレゼンテーションで使われる文字のことなんですけれども、あの大きく文字って明朝体とゴシック体に分かれると思うんですが、プレゼンテーションで使うのはどっちが向いてるかっていう話なんですが、おすすめのフォントとしてゴシック体が向いています。で、ゴシック体は認識しやすいという特徴と、要点をまとめたプレゼン資料に認識しやすいので向いています。明朝体は読むのに適してますので、本とか新聞とか、そういったのに適しているということなんですね。で、ゴシック体たくさんあるんですが、メイリオとかユーゴシックっていうのが向いている本当になります。あと、Mac をお使いの方は、平木の角ゴシックですね。そして、メイリオは、明瞭という言葉から、出てきて、作られていますので、明瞭で見やすい。本当なのでおすすめです。そしてサイズ、文字のサイズっていう話をしました。文字のサイズは、いろいろ諸説あるんですが、だいたい一番後ろの席の方が見えるサイズとか、画面で、まあこうやってライブとかをするときもそうなんですが、スマホで見られている方とかもいらっしゃるので、だいたいその限界が24ポイントぐらいっていうのが、一応私がいろいろ調査をした結果で出てきてますので参考にしてください。はい、という感じよろしいでしょうか。わかりやすい、なるほど、ということで、はい、へえ、すごい、ということで残すところこれもわかるわね、もうわかるよ ね、 ね、 ね、はい、これが今日の裏に、はい、店なんとかプレゼンテーションコンサルタン
なんとか。はい、見せるコンサル、見せるプレゼンテーションコンサルタントということですね。はい、もうここまで来たらこんなもんでいいでしょうかね。皆さん、これ全部聞きたくなるでしょう。いや、ほんまね、いや、ほんと。いや、本当に目から鱗、お話するのは全然変わりませんけど、はい。まあでもそうですね。もうまあじゃあここでちょっと一旦これそのままにして、これも、はい、このやり方をもらえるということなんで、皆さん、キーワードをコメントに入れておいていただいた方はプレゼントということにしておきます。そうですね。見せるプレゼンテーションコンサルタントということで、はい、もう言っちゃいましたけど。はい、言っちゃいましたけど、聞かせて聞かせてってきましたよ。もうじゃあもう一個行きましょうか。もう、はい、じゃあ、はいはい、もう一回行きましょう。はい、実はですね、いつも7までお伝えしていたんですが、はい、今回特別に8ということで1個追加したんですね。あ、なるほど。はい、どれにしましょう。はい、じゃあ8に行きましょうか。追加していただいた、はい、はい、では8に行きます。はい、色の話です。はい、色数はできるだけ何色まで使うようにするのかっていうことで、はい。で、まあ、少ない色ですよね。なので、何色っていうことで数字が入ります。なので、数字をここは入れてみてください。はい。そして、そのヒントで、少ない色数なので、無彩色と呼ばれている白とか黒とかグレーを上手に使っていくっていうのと、あともう一つ、何とかを上手に使うと、いい抜け道がありますよっていうのと、あと色の使い方は統一しないとバラバラに見えちゃうし、いろんなブランドとかがボケてしまいますので、ごちゃごちゃになるので、はい、この辺はという話ですね。はい、では数と、これは大事ですね。あともう一つ、数ね。まず数いくつぐらいだと思います？はい、いや本当にこれ僕も、はい、華やかであればあるほどいいっていうイメージでやってたから、もう全く違ったからね、これもね。はい、なんかいや本当に統一感なくなりますもんね。そうなんですよね。はい、それが自分の使っている自分のマイカラーっていうか、うん、ブランドカラーなのかっていうのも、うん、で特にお仕事とかですね、いろいろされている方は多分ブランドカラーっていうのは終わりになるのかなっていう気はしますので、ね、はい、はい、実は私もこの色がブランドカラーなんですよね。今使っているターコイズ。はい、小田さんが不等文字3、まあ3、3色ってことやね、これ3色ってことかな。うん、3色、エリリン3色、ユミちゃん2かなと。はい、2色3色は結構少なめにやっぱり皆さん ね、言ってくれてますね。はい、正解ですね。3色ですね。すごいな。4使って4色です。はい、はい、4使って4色です。はい。で、ちなみにここをですね、何とかを上手に使うっていうのをお分かりになる方いらっしゃいますかね。色の目、薄かったり濃かったりとかっていう、これなんですね。グラデーション。あ、グラデーションね。はい、はい、グラデーションを上手に使うっていうことで、イメージですね。ちょっとお話ししておきましょう。うん、まず、3色っていうことで、まずベースカラーっていうのが 70%。これは、白地を、まあ、ベースとしたときに白地とあと文字が黒っていうような感じで、背景と文字のベースカラーが 70%、そしてメインカラーが 25%、そしてアクセントカラーと呼ばれているものが、メインカラーとは別にちょっと色味を使いたいっていうのがアクセントカラーで 5%。大体の割合です。必ずこの割合でってわけじゃない。大体の割合です。っていうふうに使っていただくとバランスがいいかなっていうふうに言われているバランスですね。で、ちなみに私は、違反しています。このスライドだいたいベースが 50% ぐらいで、これもグラデーション使ってるので、だいたいターコイズが 40% ぐらい来てるんですね。で、あとピンクと、黄色、相性のいいピンクと黄色を 5% ずつ使ってるので、まあだいたいこんな感じにはなってるんですけれども、はい、まあだいたい上のような、色合いを目安として使われるといいと思います。そして、グラデーションっていうのはこういうイメージですね。濃かったり薄かったりですね。その階調があってっていうことで、はい。なので、色の、色数に制限があるのであれば、そういったグラデーションとか、あと無彩色と呼ばれているグレーとか白とか黒とかを上手に使って、表現していただくのがいいのかなというふうに、はい。おすすめしております。はい。ありがとうございます。はい、
で、ちなみに今このターコイズブルーがこのあのマーサさんの今公式サイトのね、右上の方に QR コード貼りましたけども、一回あのアーカイブ見ていただいて今でもいいんですけども、ちょっと見ていただくと素敵なホームページがあって、はい、それもブランドカラーというのはやっぱきちっとね、あの定めてされてるので、まあ、やっぱりブランド力を上げていくためにはこういう色ってすごく大事ですよね。そうですね、非常に大切ですよ ね、イメージと見られ方、見せ方によって見られ方って変わってきますので、はい、とても大切なところですね、色とかデザインとか、はい、ありがとうございます、はい、ということで、はい、この講座、スッとやってたら1時間以上やってもらいたいぐらいですけどもとりあえずあのマーサさんの人柄のことも聞かなあかんもうね、ノウハウは本当いくらでもあるしね、いや本当にもう僕自身あのいろいろと90分ぐらいちょっとね本当にいろいろと教えていただいたけども、もう目から鱗ね、今まで何してたんやろうと思うようなことがいっぱいありましたからね、ぜひぜひ皆さんね、はい、あのマーサさんとつながってみてください。はい、はい、であの、まあ、あとはちょっとこうお仕事をずっと今までこうされながらですけども、まあ何て言うんでしょう、日本女性を元気にするっていうことで言えば、マーサさんから言う日本女性の元気って何でしょうかっていう、ちょっとねいつものトークの話題になればと思うんですけど、はい、そうですね。いろいろ思いつくんですけど、やはり常に笑顔でいられることっていうのが一番なのかなっていうふうに考えました。はい。いつも笑顔でいられること。やはり笑顔でいないと、周りへの影響っていうのもありますし、自分自身のモチベーションにも関わってきますし、やはりその人生そのものが楽しくないのかな。前向きに、うん。で、笑顔って結構いろんなものを引き寄せてくれるじゃないですか。いろんなものっていうのは、いいことを引き寄せてくれるし、周りの人も元気にしてあげることができるのが笑顔だと思うので、うんうんうん、そうですね。なんかいろいろやはり女性って、特にあの経験を積んだ人は苦労している方っていうのは多いと思うんですよね。うん、我慢してきたりとか、いろんな差別の中で仕事をしてきたら、人とかもいらっしゃるし、家庭の中でも苦労されてきた方っていうのはいらっしゃるし、なのでだからこそ笑顔でいてほしいなっていうふうに思います。はい、ありがとうございます。あの、うん、まあその、笑顔っていうのはね、なかなかあのいいですよね。あ、ちょっと待ってくださいね、コメントもありましたけど、はい、本当に笑顔に救われることを全てですよね。あ、はい、小田さんもそうですね、笑顔って最高、はい、それからユミさんがすごい有力のものでしたね。はい、まあ、有力、あのめちゃくちゃまだまだ裏技がいっぱいあるんですけどね。まあ、あの本当に使いこなしてる人でもマーサさんの裏技を聞けば、え、こんなことできたんとか、え、こんな機能がここにあったんってことね、本当にたくさんありますからね。もうあのやっぱり IT53 のライセンスどない取ったんですかっていうぐらいのね、僕もね聞いたんですよ本当に、うん、いや、あの学生にも取らせるので、でその学あの世界学生大会っていうのがあって、その世界でそのスカを出していかないといけなかったりとかした学校だったので、まあ隅から隅までは一応知っとかないとっていう、はい、そうですよね。逆にそういうのってこう時代のともにスピードが速いから、もうちょっと気抜いたらもう知らないことが増えていって、生徒から突っ込まれたらわからんっていうなりますもんね。はい、それが嫌やな。学生は若いからすごく勘がいいですからね。ね、いやもう絶対耐えられないもん、僕らもうなんかお重の隅をつつかれてるようでもいやもう本当にあのトレーナーの試験が本当に重箱の隅をつつくような問題ばかりでできたので、はもうなぜかもう染みついているですよね。そっか、すごいな。はい、いえユミさん、はい、笑顔共感しました、はい、苦労したからってね、ね、いや本当に皆さんそれぞれね、うん、されてありますよね。うん、ゆめちゃんもね、あの今日はちょっとあの話する機会があって、ズームじゃない、ちょっとこう対面で話してたんですよ、オンラインで。そうですね、はい、そうそう、だけどやっぱりあの人生ってなんか僕はバランス取れてるように思いますよね。なんかあのそらいいことばっかりでもないけど、やっぱりこうバランス取れるからね、絶対あのし、まあ
常にそれもひっくるめて幸せやと思うんですけどね、いいことも悪いこともひっくるめてね、はい、生きてるだけで丸儲けって僕はいつも思ってるんですけどね、はい、いや、そうだと思います、ね、大抵のことは、はい、はい、吹き飛ぶんじゃないかなってそれぐらいの気持ちで、はい、強くいこうかなと思います。そうですね、はい、いや、あのちょっとここにあの格言の中でちょっと聞いてたことがあったんですけど、はい、一期一会とにかく出会いを大事にするっていうことと、はい、そうですね、なんかあれば、はい、はい、言ってましたね。世間は意外と狭いし、どこかでつながってることが多いと。はい、やるときはやる、ね、休むときは休むって、これそうです、オンオフですマーサさんの休むときって何やってるんですか？あのコロナとかじゃなかったらどこかに行ってましたね。うろうろしたりとか、まあそのずっとコロナになる前はずっと、まあ、あのずっと学校の方で働いていたので、まあ土日がちゃんと休みじゃない時とかも多かったので、まあそういった休みの時とかには、うん、まあちょっとスポーツクラブ行ってみたりとか、いろいろ気晴らししたりとか、うん、はい、もう本当に旅行とかが好きだったんで、あちこちうろうろするのが好きだったので、はい、そんな感じですね。旅です。旅ですね。僕50超えてからですわ、旅ということができるようになった。だからついこの間あの日本三景の松島行ったばっかりですけど、はい、もうみんな誰でも行ってるんでしょ、大体日本三景って言ったらいやそんなことはないと思いますよ。そういや50超えてからですよ、広島のあそこ行ったのと、広島の宮島と、はい、去年ですよ宮島行ったの。あと京都の天の橋立て、天の橋立ては40代に行ったんかな、はい、だから、はい、20代30代ほとんどそういうもうあのいいえ一泊するっていう旅行あんまり なかったかな、まあ2泊するってあんまりできなかったかなまあそんなどうでもいい話はまあ置いといてでもまあ、はい、マーサーさん共通することはそうよね。でも旅ってそういう部分では、うん、ある種自分を見つめ直せることが結構あって ね、 そうですね、見つめ直せるし、ね、そう、新しい知見も広まりますしね、うん、広がりますしね、うんうん、ですよね、うん、本当にで、はい、本当になんか自分の価値観ってなんかちっぽけだなって思ったりとか、気がつくのがやっぱりそういった旅に出た時とかです ね試されますよね、いろんなことがあってね、はい、ちょっとこの、ね、普段の生活では感じないちょっとこうあの、うん、ちょっとトラブルがあったりとかさ、なんかそういう時に、はい、おっていうね気づきがありますよね。どうしたらいいんやろっていう自分にね、はい、うん、そんなしょっちゅうです僕旅でちょっと待ってくださいよ、マサルさん、はい、全然違う話ですが、コンピューターグラフィックで描くときはグラデーションに一箇所で数十色使用するときもありますって書いてます。さすがプロフェッショナルな、はい、ぽいでしょ。デザイナーとかクリエイターさんとか、なんかそんな感じを、うん、あの、はい、そんな感じの仕事をしてるんかな、はい、クリエイターさんですね、はい、すごい、さすがです、さすがですね、はい、なかなかオンオフって難しい、特に女性はでもするべきですよねって、うん、小田さん、でも、はい、たまにはそのまあ1年に1回とかでも1ヶ月に1回とかでもいいので、1日とかまあねその辺きっちり取って休まれて、うん、でしっかりまた戻ってっていう風に、そういう切り替えって大事だなと思います、ね、うん、あちこちうろうろ好きですみんな、そうなんです、うろうろ、類は友を呼ぶって、ここに今見てる人、もうほとんど旅行ってんじゃん、今年ね旅に行けるような、はい、多分タイミングになったんちゃうかな。コロナでね逆に出れなく行ったんなったけど、うん、その曖昧まで旅に行った方が行ける場所って増えたんじゃない、あの地方の方がいいっていうね、うん、あの誰も人がいてないところでキャンプ場に行くとか、はい、うん、そういう部分ではすごく旅が増えたような気がします。そうなんですね、うん、いや私本当に今年じっとしてます。1月に大阪に行ったっきりですもんいっぱい出て行ってそうな気がするけど、あの近場でうろうろ、本当にもう本当に毎月何回かうろうろしてましたね。そっか、由美さんも旅いいですね、ハワイ早く行きたいです、ね、ああ
ですよね。なんかいつもね、ユミさんハワイの写真とかがよくフェイスブック載ってますもんね。ですね。はい。いうことで、まあまあ、みんなこう旅に行く、観光地以外の穴場を発見できますしねって、これは誰でしょう、はい、ちょっと誰だろう、マーサさんの友達かな、ですかね、タイムラインのところですかね。観光地以外の、安城さんって呼ぶんですか、ん、安城さん、安城清子さんかなですね。私ですかね。はい、はい、です、はい。このね、女性グループの、ごめんなさい、グループの中でちょっとリンク踏まれてなかったので、ちょっと顔、こっちには出てますよ、コメントで。安城さん、あ、安城さん、安城さん、ごめんなさい。去年、ごめん。去年ありがとう。安城さん。去年ありがとう。怒られるわね。去年です。はい。去年さん、はい。はい、去年です。はい。今日はちょっとチェックするとこ いっぱいのところでちょっと見てるんで、コメント、すいません、はい、遅れてしまって、はい、で、はい、皆さん、さっきのマンサさんのあのプレゼント、いる、はい、いらないんですか、皆さん、あれ、見せるプレゼンテーションコンサルタントです。あれ意味分かってないんちゃいますか、みんな、あれ、何がくれるんかなって思ってるんちゃいますか。要はスクリーンを解除しますね。もう一回解除、あ、やりましょうか。もう一回行きましょうか。あれいいですか。どれかな。漫才かって。漫才かって。いい。これ、シェアできました？え？今シェアできてます？あ、はい、できました。できてます？はい。この、今、クイズで使ったスライドがあるんですけれども、うんうん、そこのクイズの、まあ、説明の部分は取り除いて、まあ、表紙のタイトルスライドと、あと、そのトップメニューになる8枚のパネルがついたスライドと、それをクリックすれば、1番に飛んだり、3番に飛んだり、5番に飛んだりってする内容のスライド、これ全部で10枚あるんですけれども、これ全部クリックする、おうちのマークをクリックすれば、トップのページに戻ったりとかっていうふうに全部仕込みがしてあります。なので、色を変えたり、文字を変えたり、あるいはその、剥がすところのメモ用紙とかの紙を、サイズを変更するだけで、自分で、作れちゃうっていう、さっきの、クイズ的なプレゼンテーションのファイルです。ですよね。はい。はい、いや、こんな、めちゃくちゃお得なことないよね。もし、はい、よかったら、はい、ね、まあ、できるだけ、ね、プレゼンテーションのところとかで、まあ、スライド使うですね、機会を増やしてほしいなと思いますので、はい、もしよかったら。まあ、コメントに、小沢さん、欲しいって書いていただいてる、この欲しいって言った方は、もう、まあ、キーワード一応入れてくれたっていうことにしていいですよね。いいですよ。いいですよ。旅いいですね。マサルさん、旅いいですね。一度は大晦日にね、ニューヨークタイムズのね、はい、いいですね。ああ、いいですね。行ってみたい、ね。今もう海外が逆にちょっと怖いもんね。海外行ってたちょっと言われるもんな。うん、仕込み。仕込みとはどういう仕込みかな。漫才かと言われた安城さん、すいません。安清って聞こえた。安清か。清ね、ごめんなさい。安さん、清さん。仕込み。とりあえず欲しいっていう方に、そうしたら送ります。メッセンジャーで、はい、ね、マーサさんから送ってもらいましょう、はい、いうことでね。はい。まあ、アーカイブでご覧になった方でもしどうしてもって言ったらね、またこれ今後またマーサさんにもね、直接、はいはい、アポ取ってみてくださいということで、はい、時間もちょっと迫ってきたので、今マーサさんのホームページの公式サイトの上に、右上の方にQR コード載ってます。このホームページも本当に素敵なね、ホームページでございますんでね、ぜひ見てもらって、
これかな、これはまた別ですね。はい、ちょうだいてきましたんで、はい、いうことでマーサさんの分かる人は OK ですね。で、マーサさん、あのあれ、もう一個特典があるんですね。もう一個、そうなんですよ、これもね、はい、皆さんね、僕もね、あのこれはおすすめやと思います。すごい、まあパワーポイント作ったりして、なんかちょっとこう話したり人に伝えたりするときに、ぜひね、これはね、あの必要なスキルやと思いますんでね、ちょっと特典をマーサさんの方から最後にお願いします。はい、プレゼントと特典とね、ちょっとややこしいんですけれども、特典を、はい、じゃあ、すいません、ヒデさん、シェアしてもらってよろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。はい、こちらの方はホームページのですね、情報なんですけれども、ちょっと待ってくださいね、切り替えますので、これだ。はい、情報なんですけれども、はい、山本正井 .com、こちらの、QR コード使っていただいても構いません。パソコン用と、あと、スマホ用とありますので、詳細ページの方を見ていただいた方が、より詳しい、ちゃんとした情報が入ってますので、詳細情報をご覧いただければと思います。そして、特典の方なんですけれども、はい、今回、このライブの対談をさせていただくということを前提に、特別な、企画、特典を用意しました。皆さん方が、例えばスライドを使って何かセミナーをされるとか、何かですね、いろいろ、ズームのオンラインコンサルをされるとか、そういった時に必要な資料として、勝負スライドを作って、一緒に作っていきましょうという個別コンサルのご案内でございます。はい。内容は90分間で、勝負スライドを1枚ですね、作らせていただきます。これは一緒に作っていくという形です。ですので、ここでいろいろノウハウ、とかレクチャーとかですね、個別に、皆さんお一人お一人に合わせた個別相談とか、レクチャーとかを、交えながら1枚のスライドを作成していきます。で、ヒデさんとかはこれ1枚の相談だけじゃなかったですよね。結構たくさんの相談になりましたよね。まあ、僕の場合はもういろいろと聞きたいことだらけあって、今まで何十年も自己流でやってきたから、この時どうすんの、どうすんのとかね、はい、結構いろいろ聞きました、はいはい、結構いろいろあれやこれやとありました。はい、まあ、Zoom なんかのオンラインツールを使ってさせていただく予定です。そして、これも期間限定で、今週の11月15日ですね、日曜日までのお申し込みの期限で、5000円で受けたまわらせていただきます。はい、お申し込みのフォームは、こちらの QR コードをご覧いただいて、プチッとしていただいてお申し込みいただければと思います。はい、少しこのコンサルについてお話をしておきます。はい。今だけ、この勝負スライドコンサルがお得な理由として、まず、ホームページ見ていただくと、定格と、キャンペーンというのがあります。今、ホームページが出来たてなので、キャンペーンもさせていただいています。はい。新規スライドですね。スライドの代行作成をさせていただいていて、新規で作るスライドが1万5000円で受けているんです。で、あと、また個別にコンサルをさせていただくときに5万円ということでさせていただいていて、合計6万5000円という形なんですが、今、キャンペーンで、1万4000円の、3万のコンサル、そして合計が3万4000円ということでさせていただいているので、だいたい今回の勝負スライドっていうのが、普通の何も企画がなかったらこういう感じになるんですね。はい。でもそれが、今回だけ、このライブの期間だけ限定で5000円でさせていただくということで、今週の日曜日まで、11月15日までということでさせていただいております。お申し込みはこちらですね。はい。QR コードの方からお申し込みいただければと思っておりますので、まあ、こちらの方ですね、特典とさせていただければと思っております。はい、ヒデさん、以上です。はい、ジャパネット高田でございました。はい、いや、ちょっとマサさん、今のも、ちょっと戻ってもらって、もう一回今の出してください。はい、僕は感心してたのは、まあ、今日ね、この放送の中では、こういうビジネス的な話はあんまりっていうのはもちろんあるんですが、そうなんですよ。ただね、いや、それは僕、マサさんにあえてね、今回ね、はい、はい、ちょっと。これはですね、男性的な発想もあって、はい、やっぱ女性の方って伝えたいんだけどうまく伝えられないっていう人が非常に多いと思うんですよ。で、今の最後のちょっと例えばちょっと最後のほら
勝負スライドのやつね、これいきますと、勝負スライドのやつ、はい、これ、まあ、こんだけある中で、それこそ、一番最後のやつでいいですか、ね、これですね、はい、一番最後、はい、これもすごくまあ、多分お気づきやと思いますけども、すごくお得感もそうなんけど分かりやすいんですね、この色の配分と、先ほども3色って言われた分と、自分のテーマカラーのそのグリーンと、で差し色にオレンジ入れて、最終的にお申し込みはこちらとかって、本当にいろいろと順番通りに声とビジュアルとが一致してるんですよね。でこれマーサさんが秋のライブ配信っていうずっと毎週火曜日されてたのを僕知ってて、今回ゲストにお招きしたのは、こういうこれからこのオンラインでこう喋って伝えていくときに、いかに言葉だけでなくこのビジュアルをつけながら、僕はこれうまくはできないんで、あえて逆にマーサさんにちょっとこれ今回は、プチ講座っていうのをお願いしちゃったんですね。でこういうことっていうのはすごく頭を整理しないとダメだし、全体像の中でこの位置からこういうふうに発信するっていうのが僕ら本当に不得意な方なんで、もう本当にこれ結構ね、同じように悩んでる方多いと思いましたんでね、今回は本当にマサさんすごく分かりやすいプレゼンだったし、すごくためになるね、うん、ありがとうございました、本当に。いえいえ、とんでもないです、はい、もう無理言ってね、はい、有料級のものを8つも作っていただいて、しかもそれを分かりやすくね皆さん伝えていただいて、プレゼントまでいただけるという、はい、ありがとうございました、はい、はい、プレゼントはですね、まあ、はい、コメントですね、はい、コメントに、コメント欄の方を、うん、はい、書いて、また書いていただいた方に、こちらから直接メッセンジャーで送っていただけるということなので、ね、よろしくお願いします。はい。マサさん、まあ、時間になりましたけども、また最後に何かその一言、メッセンジ、何でも結構です。今ね、ちょっとこう、読み返してて、僕、この放送するときにちょっといろいろとお伝えしたことないですかって聞いてるね、文面あるんでいただいてるんですけど、はい。まあ、これはネガティブですかねとかって書かれてますけど、何でしょう、基本的に他人に期待しないっていうところがあるじゃないですか、書いてくれてるね、はい、基本的に他人に期待しない、自分でできるだけやる、なぜなら人は立場が変わると言うことも変わるとこう書いてなんかこう痛い思いしたことがある、漫才やってるわけじゃないんですけどまあね、まあそんな、はい、何でもそれもひっくるめた上で何かね、最後に一言まとめで、そうですね、はい、はい、要は立場、人ってやっぱり立場が変わったら言うこと変わったりとか、その自分自身もそうですし、そういった人たちっていうのも、やはりその出世とかして言うこと変わったりとかする人もたくさん見てきました。でも、それって、まあ、ある意味仕方がないところっていうのがあるのかなっていうのも思いますけれども、ただ私、以前 NLP を学んだときに、リフレーミングっていうスキルを学んで、要は言い換えるっていうか、意味を置き換えていい方に考えたりだとかするっていうスキルなんですね。なので、よくよく考えてみたら、相手はそういうつもりはなかったっていうことは、要はその時に違う意味のメッセージがあったのではないかなっていうことが、意味を変えると絶対そういうのって出てくることが多いと思うので、まあそういう意味の書き換えとか置き換えとか、あと状況とか場合とかの置き換えとかっていうのも、やはりそういうのを上手に使いながら、自分が傷つかないように、楽しく生きていけるようにできたら、まあ一度きりの人生ですので、いいなと思います。はい。はい。ありがとうございます。いいね、本当に、なんかいろいろとね、マサさんも、まあ、心理学的なことも脳科学的なことも、それからこの IT 系のこういういろんな難しいことも全ていろんなこと頭に入った上でこうやってね人付き合いをされてるから、本当にね、なんていうんやろ、普通だったら偉そうにすることもあるんやろなって思う分野やと思うんですよ、この IT というか上手な人はね。だけど本当にそういうの全くなくってね、一緒に隣でこうお酒でも飲んでたら急にこう意気投合して飲み合い明かすようなぐらいの親しみのあるね、マンサさんでございます。本当に、はい、ありがとうございました。はい、ということで今日は
すごいお安いって、ちょっと待って、すごいお安いって書いてくれてます、ゆめさん。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様でした。みんな、私楽しかったです。はい、こちらこそ、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。指の書き換えということでね、はい。本当に、今日もあっという間の1時間でした。今日はプチ講談、本当にプチでしたけども、30分、結構いろいろとやっていただいて、ありがとうございました。本当にプチで申し訳ないです。はい、いえいえ。またこの続きはね、ぜひぜひマサさんにね、はい、メッセージしてあげてください。はい、はい、それでは、今日もありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。はい、おやすみなさい。ありがとうございます。